結構若い時ですね、これ田中さん。これめちゃくちゃ貴重ですね。あどけない頃の大仁田さん。タイガージェットシーンとかやっぱ怖かったですかね。表に貼ってましたね、シーン。うわー、この写真は財産ですね、これ。どうも皆さん、ケンド小林です。今回ね、このマクガフィンチャンネルでですね、私の趣味企画がスタートするということで、いろんなね企画をこれからどんどんやっていきたいと思います。ちょっと今回は間に合わなかったんですけど、次回はね、こんなところに免税ステというね、マンションの方を訪ねていきたいと思います。いい噂のある免税ステ、良くない噂のある免税ステ、その辺もね随時紹介していけたらいいなと思います。今回は何を行くかと言いますと、食、私の趣味の一つである食。その中でもですね、私の趣味が大きく乗っかっているお店に行ってみたいと思います。それでは行ってみましょう。目黒通りにねあります、東京の、ステーキハウスリベラ目黒店さんにやってきました。このお店はまあステーキハウスとして有名なんですが、まあ、プロレスファンなら誰でも知ってるお店っていうのも、やっぱりこのお店を知ったきっかけがですね、新日本全日本問わず当時2団体だった時代、外国人レスラーたちがみんなリベラと書いたジャンパー着てると、あれなんだということでね、店長がね すごいと認めた人に渡すジャンパーみたいなのがあるということで、特にこの目黒店がですね、プロレスラーたちが皆さん来るお店なんですが、僕なんかもやっぱ恐れ多くて今まで来れなかった、東京来ても五反田店ばっかり行ってました、プロレスラーの来ない。やっとね今日目黒店に来れたんで、ぜひ飛び込みたいと思います。では行ってまいります。すいません、お邪魔します。すいません、今日はよろしくお願いします。よろしくお願いします。健人小林です。山口です、よろしくお願いします。店長さん。はい、そうです。店長さん、はい、2代目ですか。そうです、息子なんですけど。やっぱり、はい、めちゃくちゃ似てますねよく言われるんですよ。じゃあ、お父様に聞かれてるかと思うんですけど、はい、この店そもそもどういう経緯で始まった店なんですか。そうですね、父親が始めた頃はまだこういうアメリカンステーキがあまり浸透してなくて、はい、なるほど、はい、お店があんまりなかったらしいんですよ。何年ぐらい前、もう50年になる。50年、はい、そりゃないわな。そうなんですよ。で、その当時ステーキっていうのが高価なもので、うん、大衆的なステーキがなかったみたいで、アメリカみたいに気楽にパンと入れる店がなかった。そうです、そうです、うん、それをこう先駆けて自分で作って始めたらしいんですけど。で、はい、ですよ、はい、これだけのまあプロレスラーをはじめとした格闘家たちが、はい、こぞってここのお店に来るようになったきっかけみたいなの聞いてるんですか。それは初めて何年かしてからブルーザーブロディが、ブロディ、はい、はい、もう本当偶然宿泊先のホテルの、はいはい、からこう散歩してる時にリベラを見つけてくれて、はいはいはい、はい、そっからどんどん広まっていったと。ブロディから。そうです、ブロディさんが広めてくれて。ブロディさん、はい、あ、そうなんですね、はい、総勢何人ぐらい来てるんですかね、これ。ものすごい人数ですもんね。写真の数ももう何万何十万ってありますからね。もう写真パネルを置ける限界超えましたもんね、はいはいもうはい、これ以上来られても困るくらいいやもう飾りきれないぐらいいやすごい、はい、その時はまだ子供やったわけです、はい、そうです、子供で、自分は小学生とか、はいはいはい、はいはい、今でも覚えてるんですけど、みんなが食べてるとこやっぱ入っていくのがもう怖くて、はい、それ子供からしたら怖いよね、はい、ちなみに一番印象に残ってるプロレスラーは。そうですね、自分が見た中で印象的なのは、はい、もう本当タイガージェットシーンとかやっぱ怖かったですかね。表に貼ってましたね、シーン、はい、インドの強子ですかね、クルエルトラと書いて怖かったですか、はい、もう知っててもなんか、はい、はい、もうなんですかね、ファンとかいる前だったら全然やっぱ怖いんですか。怖いですね、その辺が僕プロレスのやっぱ好きなとこなんですよね、やっぱ普段は紳士とか言われてるけど、はい、やっぱファンが見てる以上は、はい、あくまで貫くっていうね、はい、それプロですよね、はい、すごいプロ意識でしたね。はあ、すごいな。ちなみに、はい、その怖い思い出ありますけど、はい、この人本当いい人だなっていう印象残ってる人っています。いい人、うん、
基本でもみんないい人ですけど、はい、グレートコキーナってあのコキーナ、はい、こんな人ですね、でっかい人、グレートコキーナ、はいはい、で自分懐かしいな、グレートコキーナ出てくると思うんだけど、はい、昔あのやっぱ店来てもこうなんすかね、もうすごい怖いおっかない雰囲気で、はい、でも優しいんですけどオーラが怖いんですよ、はい、はいはいはい、はい、であのホテルにジャンバーを届けた時があって、はい、あリベラの、はい、リベラの、はい、で朝方でホテルの部屋のピンポン押してもなかなか出てこないんですよ、はい、ですごいいびきの音がもう聞こえてるんですね、はい、でもこれ起こしたらおっかねえのかな、確かに確かに、はい、うん、寝起きとか怖いじゃないですか、はい、でも持ってきたんで、うん、届けなきゃいけないと、そうですね、はい、はい、でしたらまあなんとか出てきてくれて、はい、怒られるかなってこう構えたらすごい笑顔で、はい、こう抱きしめてくれた抱きしめるでも一つの山が包んでくれるからグレートコーキーナってそれぐらいのデカさですからね、それぐらいデカさ、はい、ジャンパーも特注でしょ、その時特注でも 6L、7L ね、はい、横綱になる前だったんですけど、はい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 、はい、後に WWE でね横綱っていう相撲キャラでスーパースターになったっていうね、そうです、はい、WWE のスーパースターもこれ、はい、ロックですもんね、はい、今やもう俳優の第一線ハリウッドスターのウェイン・ジョーンズなんですか、いやすごいわ、じゃあちょっとさらに詳しく中の方見させてもらっていいですか、はい、はい、じゃあお願いします、よろしくお願いします、写真ね改めて見てきたんですけど、はい、これなんか今視聴者の方もねやっぱ分かってもらえると思うんですけど、棚橋さんなんですけどまだ薄いもんな肉体が結構若い時ですねこれ、棚橋さん結構若いですよね、そうですよね、この砲丸のステーキ食べてる写真なんかもうアーティスト写真ですもんね、これうわボムバックランドじゃないですかこれ、はい、みんなが T シャツで着てる中一人でこうジレを着てワイシャツの上にバックランドの写真は相当古いなこれ、あマードックね、マードック好きなんですよ僕、マードック怖かったですかやっぱり、そういつもビール飲んでるイメージ、酔っ払ってるイメージですよね、そうですね僕この小学生の時にこう大阪のホテルにマードックが泊まってる言って、はい、みんなで見に行ったらなんかコンドーム投げつけてきました、小学生の僕にコンドームめちゃくちゃやなこの人うわこの写真は財産ですねこれ、はい、もう大変な財産です、ね、大変な財産ですよこれ、はい、ゴールドバーグまで日本にほとんど来てない、2回ぐらいしか来日してないのにそのうちに来てるんですか、リベラ、はい、もうリベラにぜひ行きたいっつって関係者の人は、はい、リベラ北さんに日本行きOKしたんじゃないか説があるぐらいのねベーダーの貴重な普段着ポロシャツ姿こんなポロシャツ着てるなんてまさか夢にも思わない、うわハリーレース子供の時意味わかんないんですよ、この人美獣って言われてて美しい獣っていう、何が美しいんだろうと思ってたらタトゥーが美しいっていうね、これめちゃくちゃ貴重ですね、あどけない頃の大仁田さん大仁田さんチャボゲレロとやった頃ですね、チャボゲレロとやった頃、あそうですね、あキャピタルスポーツの T シャツ着てるってことは全日本所属やよまだ全日本で、はい、こんな時期があったんですよ大仁田さんにも、あこれ大将ですか、はいそうです自分ロードスティーブン・リーガルとツーショット撮ってるんですか知ってますロードスティーブン・リーガーの技決めた後スクッと立ってこう V サインするっていうイギリス紳士のねはい、はい、みんなが吠える中一人でこう V サインだけでこうアピールする紳士的なレスラーやったんですよ、ね、現役の格闘家 K-1 選手とかボクサーとか、そうです最近の最近ではこういう方もね、はい、この辺なんかショーン・マイケルズとか結構え、はい、ショーン・マイケルズハートブレイクキッドああほんまや、はい、いやすごい、あダイナマイト切って、はい、いやきっとスミスのねブリティッシュブルドッグス大好きやったんですよ、ここに2人の写真あります、えキッドスミス、はいキッドスミス、あーほんまや、はい、これかっこいい、めちゃくちゃ怖い空気キッド会ったことありますよ、キッドそうですね自分もあった、めちゃくちゃ怖い空気、はい雰囲気がね、はい、ピリピリしてますね、ピリピリしてるんですよね、はい、この人やっぱりみんなプロレスラーは、はい、1ポンドステーキとかそうですね、定番はワンポンドステーキ、ね、ワンポンドステーキ、はい、まあ俺もね、まあ、それぐらいガッといきたいんですけども、まあ、別に全然あの、はい、体に気使ってるとこ俺ないですから、プロレスラー気質ですから、はい、
ヒレステーキで。あ、健康的に。ヒレ300円。あ、ヒレ300円、わかりました。お願いします。はい、あとコーンスープは。コーンスープ、わ、はい、かりました。このリベラのコーンスープはね、世界で一番温度高いって言われてますね。そうなんです。推定700度と僕は呼んでる。そんな暑かったですか。じゃ、いただきます、はい、お願いします。はい、五反田店はね、まあ、ちょくちょく行ってるんで、ワンポンドも頼んだことありますし、別に健康なんか俺はどうでもいいって言ってますけど、なんか最近ヒレが多いですね、うん、健康なんかどうでもいいですよ。あ、来ました。うわ、コンソメ、ほらこれ700度の。どうぞ。これめちゃくちゃ熱いですから、ここ行っちゃったらもう口の中には何も残らないぐらいで、溶岩のような、気をつけてください、ね、いただきます。早速、うまい。やっぱなんかステーキハウスといえばね、コーンスープというか、これだけ時間を置いて今夫婦やっても420度ぐらいありますから、恐ろしいです。熱い、うまい。うん、このサウンドは、シャーっていう音は肉焼いてるか女子大生がシャワー浴びてるか、どっちかの音でしかありえない、それでしか出ない音ですからね。これぶっちゃけシャワーの方が嬉しいですけど。おや、最後に女子大生とセックスしたっていつが最後やろな。あ、来た、ありがとうございます。これこれ、じゃあもう今から普通食いますね。心配なんですよ、やっぱニュース見てたら常にバターって値上がりしてるじゃないですか。バター乗っけてこそのステーキですもんね。一切れ目はこのバターの味だけでいただくっていうのは小林流なんで。うん、うまい。もう一口食べちゃうか、リバラ特製ソースをね、リンゴとか大根とかいろんなものがすり合わさってる、このソースめちゃくちゃうまいんですよ。だいたい五反田店でも店長の目を盗んで必要以上にかけるうちだ、俺のビュービュー。いい音ですねこれ。ワンポンドいけたかな今日のこの感じは。ちょっと昨日酒飲む予定やったんでこれにしといたんですけど、うん、このソース最高。うん、皆さんが想像してるよりフルーティーなね、爽やかなソースなんですよ。これ口にちょっとでも隙間できたらこうどんどん掘り込んでいくのがステーキの食べ方ですから、アメリカンステーキのね。今レスラーたちと同じ食事をしてるんですからね。それこそ最初にこの店来たっていうブルーザブロディももうなくなってますからね。あの世で食ってるんやろな。皆さんちなみにあの世ってあると思います？俺はあると思うんですよ実は。というのもうちのばあちゃんが死ぬ直前に病室で、俺ばあちゃん死なんといてんな、気づいたら、いやばあちゃんな、さっき言ってな、あの世で鬼退治しとくからあんたも後で来てって言われて。皆さんはね、おばあちゃん亡くなったら絶対天国行ってると思ってるし、うちのばあちゃんは自分で地獄行く言うてましたから、あの世行ってな、鬼退治やってたって、あんたも後でおいで言うてたから、何十年かしたらって。俺も地獄行き決まってるんですよ。恐ろしい遺言残しましたよばあちゃん。あ、もう亡くなってしまう。いただきます。うん、ありがとうございます。いただきました。リベラの、ね、ステーキをいただくとプロレスのことをやっぱりいろいろ思い出すというかね、おのずと
プロレスの原体験というか、まあ、僕がそもそもやっぱプロレスというものを好きになったのは、まあ、よくある父親の影響なんですよね。ぶっちゃけそういう風に育てられたんですよ、プロレスラーになるように。父親がやっぱ夢中でブッチャーをお前が倒せという風に言われてて、別にうちの親父もねプロレスラーやったわけじゃないんで、非科学的なトレーニングとかさせられましたね。うん、軒先にねロープ張ってその上歩かされたりとか、今思えば何のトレーニングやねんと思いますけどね。冷たい水に手何秒つけられるかとかやってましたからね。何に役立つねんっていう、うん、まあ、いつしか自分がもう普通に見る側に夢中になって、でもなんか身長も伸びなさそうやということで、親父ももう小6ぐらいでお前もええよ好きなことをやれって言われて、単純に見るということでやっぱ好きになっていきましたね。やっぱ5歳から見てるんで、まあ、感染歴でいうと45年ですよね。結構すごいですね、45年見続けてるもんは。うん、まあ結局プロレスって何やったらやっぱ大河ドラマやと思うんですよね。うん、僕が子供の時に見てた外国人レスラーの子供はおろか孫世代がデビューしてる、うん、実際にあのすごい名レスラーの孫みたいな人が今出てねデビューして活躍したりしてますんでね。じゃあ今から見れないですねっていう人多いんですけど、まあその見た時点から大河ドラマが始まるんで、いつまでも続いていくんで、ちっちゃい時から見ててやっぱ衝撃やったレスラーがね、まあ皆さんご存知ジプシー・ジョーっていうレスラーなんですけど、もともと国際プロレスにいた人で、国際プロレスから全日本プロレスになったんかな、国際プロレスがなくなって、ジプシー・ジョーっていう人の必殺技何や言ったら言えないんですよ。何がすごい人か言ったら、あの鉄パイプの椅子で殴られてニヤッと笑うっていう、これが見せ場の人で、ね、それが好きでね、ジプシー・ジョー本当にもう頭皮の薄くなったおじいちゃんみたいな人なんですけども、鋼の肉体というかストロングマンコンテスト的な良さがやっぱ当時のプロレスにはあったというか、プロレスラーってここまでやられても死なないんだみたいな、極端なこと言ったらね、それがやっぱプロレスの魅力ですね。で、今のプロレスどうなんですかみたいな、やっぱ昔のプロレスとはちょっと違うんじゃないですかとかいうね言われることも僕もあるし、僕が見ててもやっぱあ、若干ちょっとノリが変わってきたなっていうのは確かにあるんです。昔のプロレスラーってあの言うたら昔の芸人と一緒で飲む打つ買うっていうね、そういうたらちょっと仇じゃない世界みたいな、うん、最近もうお笑い芸人もそうなんですけども、プロレスラーの方もねあんまりこの大酒飲みみたいなキャラもいなくなってきたしらしいし、まあ、節制して体脂肪落とすみたいなそういう方も多いんですけど、それでもねやっぱ今のプロレスはちゃんと皆さんあの楽しんで見るべきだと僕は言うのは、先ほども言いましたけどやっぱドラマは続いているということと、今現役の選手たちって本当にプロレスをよく見てきた、プロレスが好きで好きで入ってきた人たちなんですよね。当時の昭和のプロレスラーというのはもう、まあ、正直言葉は悪いですけど行き場をなくして社会生活に馴染めなくてプロレスラーになったみたいな人も多かったと思うんですけども、本当に子供の時からプロレスが好きでプロレスになりたくてずっと頭で考えて上がってきている人たちが今の現役のレスラーなんで、技の創意工夫とか試合の感といいますかね、こうプロレス IQ の高さはもうかつてないぐらい今のレスラーは高いんじゃないですかね。そういうものを楽しみに行くのが今のプロレスの正しい見方だと思います。今日なんかねプロレスグッズをね持ってきてくれって言われて何にしようかなと思ったんですけどね、リベラさんに行くということで、やっぱり最近集め出したねレジェンドレスラーのねフィギュアを持ってきて、これね聞いてもらっていいですか、俺この間もね入院してたんですよ、腹膜炎で、腹膜炎で入院して人生初めての全身麻酔で、初めての全身麻酔の人って本当にボーっとしちゃうんですよ。確か僕も1週間ぐらいボーっとしてて、その時に覚えてないんですけど、これアマゾンで買ってたんですよ意識朦朧とした中でアマゾンで頼んでたのがプロレスのフィギュアやったっていうね。しかもこのレジェンドレスラーたち、これはアンドレ・ブロディ・ホーガンっていう本当あの団体のトップだった、うん、でこの間アマゾンから通知来たんですけど、2月に注文していただきましたスタン・ハンセンのフィギュアも8月に届きますって書いてました。この4体買ってたみたいさ、覚えてないんですけどね。現役レスラーもねこの同じシリーズで出てるんですけど、とりあえずは日本人をね恐怖のもとに
落とし入れた外国人レスラーの、ね、フィギュアをまずは集めていこうということで、今日これ持ってこさせてもらいました。そしてお宝中のお宝、なんと先ほどですね店長からとうとういただいちゃいました、リベロジャンパー。こんなお宝ありますか。どんなハイブランドよりも価値のあるアパレルですから、これが。いやこれは早く着たいな。でもこの袋から出すのも惜しいなと思えるぐらいの、比較的ねレアなヴィンテージのね、あのライダースとか手に入れた時もなかなか着れないですよ、言われてみれば。服は着るもんやってすぐ袖通すんですけど、勇気いりそうですね。このまま飾りたいぐらいなんですけど、でもやっぱ着ていこうと思います。本当店長ありがとうございます。初めてねこのレグロ店に来れて、ほんま嬉しかったです。プロレス好きの人はもちろんね、そんなの興味ないという人でも全然リベラさんには来てやっぱステーキ頬張ってほしい。うん、ご褒美ですねこれは。なんかやり遂げたぞとか、遅刻をうまくごまかせたぞとかいう時の自分へのご褒美に、ぜひリベラのステーキを食べに来てください。うん、いや今回ねこうやってこのチャンネルで、好き勝手なことをやらせていただきまして、今後もね私の趣味の世界をちょっとお付き合いいただこうと思ってますんで、今後とも一つよろしくお願いします。We'll be right back.